皆さんこんにちは。モンスターハンターシリーズプロデューサーの辻元です。モンスターハンターライズサンブレイクディレクターの鈴木です。まずは最新のプロモーション映像をご覧ください。どうぞ。命が吸われている。いざないに導かれし者は疾風にさらわれ、その風が闇の化身と知る。生果てるまで吸い尽くされ、闇は月光のもと姿を現す。騎士の誇りにかけて貴様を撃つ。私は貴殿と共に奴を倒すと決めている。離れないでくれよ。さすがは釈銀竜だな。相手にとって不足なしだ。任せたな。王国とカムラの里に安寧を。モンスターハンターライズサンブレイクはモンスターハンターライズの超大型拡張コンテンツです。2022年6月30日木曜日に全世界同日発売を予定しています。新たな拠点で始まる物語、フィールド、モンスター、アクション、そしてハンターランクに続きマスターランクが登場するなど、モンスターハンターライズをさらに楽しめる要素が多数追加されます。プロモーション映像で紹介したゲーム内容については本作のディレクター鈴木からお届けしたいと思います。はい、それでは映像を振り返りながらご紹介していきます。よろしくお願いします。まずはモンスターからご紹介します。1体目はモンスターハンター 4G で初登場したメインモンスター、先人竜セルレギオスです。セルレギオスの特徴的なアクションといえば、発達した脚部のカギ爪を用いて空中から鋭い急降下でハンターに襲いかかったり、人鱗と呼ばれる鋭い鱗を飛ばします。そして一部の攻撃を受けるとハンターが裂傷の状態になったりと、多彩な攻撃手段を持ったモンスターです。セルレギオスのビジュアルは角や鱗の収納、展開時の表現など担当デザイナーがかなりこだわって制作してくれていますので、そちらにもぜひご注目ください。続いてライズから登場したモンスターのアシュを2体紹介します。1体目は氷人魚竜イソネミクニアシュです。体からは常に冷気を放っており、自身の周囲を凍らせてその上を滑りながらハンターを追い詰めます。通常種ではハンターを睡眠に誘い込む眠りゴナを吐いてきましたが、アシュは強力な氷のブレスを吐いて攻撃します。2体目は溶王竜オロミドロアシュです。溶岩洞を生息域としており、地中に潜った際に体の一部が高温により赤みを帯びる溶熱状態と呼ばれる形態が特徴の一つです。また尻尾に蓄えた溶岩を駆使して攻撃を仕掛けています。またマスターランクのクエストでは
ライズで登場したモンスターたちの調整や新たなアクションの追加も行っています。例えばアケノシルムはバックステップしながら宙返りで攻撃を仕掛け、さらに次の連携につながるアクション、そしてティガレックスは新たな旋回攻撃などがあります。ライズで狩り慣れたモンスターたちも一味違った狩りごたえになっていますので、そちらもぜひお楽しみください。続いて先ほどのプロモーション映像でプレイ画面も公開となりました本作のメインモンスター着銀竜メルゼナについてご紹介します。メルゼナはフィオレーネたちの王国を何度も崩壊寸前にまで追い込んだ恐るべき古竜です。謎の生物を従え、共にモンスターを捕らえてそのエネルギーを吸い尽くします。メルゼナには気品を感じさせる優美な動きと獲物を瞬時に捕らえて生気を吸い取る残忍さの両面を持たせています。多彩な技を用いてハンターに襲いかかってきますので十分な注意が必要です。またメルゼナの一部の攻撃を受けると豪傑やられとなります。ハンターが豪傑やられになるとメルゼナとの生命力の駆け引きが発生し、これに打ち勝たねばなりません。またメルゼナはハンターの生命力を吸収することでさらなる変貌を遂げるとも言われています。これはぜひ皆さんの目で直接確かめていただければと思います。メルゼナをデザインするにあたっては吸血鬼というメインコンセプトをベースにしていますが、古竜としてメルゼナはどのような災厄をもたらす存在なのかという生態設定やビジュアル、モーションの両方に通じるキーワードとして伯爵、気高さ、高貴さ、狡猾さなどを加えて、これらをもとにデザイナーからは様々なアート案が提出されました。そこでまた議論をしながら調査を詰め、現在のデザインに至ります。今挙げたキーワードは狩猟曲などにも活かされています。サウンドチームのコンポーザーがかっこよく仕上げてくれましたので、ぜひゲーム内でご視聴ください。いざ行かん、騎士の誇りにかけて。次は盟友についてご紹介します。本作では主人公のハンターと共にクエストへ赴く仲間たちを盟友と呼び、ストーリーに登場する様々なキャラクターたちが盟友となって皆さんと共に狩猟を行います。盟友を同行させることのできる盟友クエストはシングルプレイ専用のクエストです。お気に入りのキャラクターたちとの狩りも楽しんでいただければと思います。盟友たちはそれぞれに得意とする武器があります。クエスト中は体力の回復や罠の設置、時には操竜をしたりと多彩な行動を取りながら皆さんと共にモンスターに挑みます。盟友となるキャラクターはゲームを進めていくことで少しずつ増えていきます。エルガドの王国騎士からはフィオレーネ、ルーチカ、ジェイ、そして提督ガレアス、教官アルローが参戦します。またカムラの里からも映像で紹介した日の絵、ミノト以外にも数名が参戦予定です。個性豊かなキャラクターたちとの狩猟やここでしか手に入らない報酬など、メインストーリーとともに盟友クエストもお楽しみください。続いてはプレイヤーのアクションについてご紹介します。ライズではかけり虫アクションや操竜をはじめ様々な要素が追加されました。サンブレイクではこれらの要素をより広く深く楽しめる拡張や調整を目指しています。ここでは新要素の中から早替えについてご説明します。今作では鉄柱試技を含む新たな入れ替え技を多数追加します。これらの入れ替え技を狩りの最中に瞬時に切り替えるハンターの新たな狩猟技術、それが早替えです。あらかじめ入れ替え技のセットを2つ登録しておくことで、これらをクエスト中に切り替えてどちらも使用できます。鉄柱試技同士で連携させたり相乗効果を得ることができます。状況に応じて早替えを行い、セットを切り替えることで様々なシチュエーションに対応したプレイスタイルが可能となります。また早替えを行った際にモンスターの攻撃を回避したり、またはモンスターとの間合いを変えたり、そんな時は専用アクションの先駆けに派生が可能です。
先駆けは素早い動きで立ち位置を変えることができます。さまざまな入れ替え技を早替えや先駆けと組み合わせて自分流の立ち回りを試してみてください。その他細かな調整を広範囲に加えています。例えば壁際で早掛けを使わなくても壁走りに移行できたり、走竜可能な状態でそのまま攻撃を続行するか走竜を開始するかなど、これらはオプション設定によって従来の操作、新規の操作を変更可能にしています。その他の調整については今後順次お伝えしていきます。全14武器種の新たな鉄柱式や入れ替え技を紹介する動画をご覧の日程より順次配信予定です。新しい鉄柱式や早替えでサンブレイクでのアクションがどう進化するのか、ぜひお楽しみにお待ちください。またサンブレイク版のショート動画新映像見聞録では狩猟に役立つちょっとためになる新作動画を好評配信中です。公式ツイッターなどをフォローいただき、こちらも合わせてお楽しみいただければと思います。以上、ゲーム内の新要素を簡単にご紹介させていただきました。ありがとうございました。ここからはモンスターハンターライズサンブレイクのさまざまな製品情報をお伝えします。まずはすでにパッケージ版ダウンロード版のモンスターハンターライズをお持ちの方で、超大型拡張コンテンツモンスターハンターライズサンブレイクのみを購入したい方は、ダウンロード版モンスターハンターライズサンブレイクをご購入ください。またダウンロード版にはこちらの追加コンテンツがセットになったモンスターハンターライズサンブレイクデラックスエディションをご用意しております。その他にもこの機会にモンスターハンターライズから始めたいという方には、モンスターハンターライズゲーム本編と拡張コンテンツモンスターハンターライズサンブレイクがセットになったモンスターハンターライズプラスサンブレイクセットを用意しております。数に限りはありますが、ご紹介した全ての商品に限定特典を用意しております。限定特典としてオトモガルクとオトモアイルーの重ね着装備がついてきます。ぜひご予約いただき、この限定特典を入手してください。加えてモンスターハンターライズサンブレイクのアミーボを3種類ソフトと同日に発売いたします。こちらのアミーボを使用いただくと、それぞれに応じた特別な重ね着装備が入手いただけます。次は周辺機器に関してお知らせです。任天堂スイッチプロコントローラーモンスターハンターライズサンブレイクエディションをソフトと同日に発売することが決まりました。メルゼナをコントローラー全面にあしらった特別なデザインの任天堂スイッチプロコントローラーです。今回ご案内した商品内容の詳細については公式サイトをご覧ください。ダウンロード版モンスターハンターライズサンブレイクは予約受付中です。ぜひご予約ください。またモンスターハンターストーリーズ2破滅の翼のセーブデータがあると、モンスターハンターライズサンブレイクでオトモアイルーの重ね着装備なりきりナビルーを入手いただけます。モンスターハンターライズで手に入れていただいたハンターの重ね着装備ライダーシリーズや、コラボイベントクエストのクリア報酬オトモアイルーの重ね着装備なりきり付きのと合わせて楽しんでいただければと思っております。任天堂スイッチソフトを期間限定でまるっきりすべて遊ぶことのできる任天堂スイッチオンライン加入者限定イベント一斉トライアルが始まります。期間はご覧の日程で実施します。さらにそのままご購入いただくと、ここで遊んだセーブデータを引き継ぐことができます。本日の放送を見て購入を検討している方や少しでも興味を持った方はぜひプレイしてみてください。詳細については任天堂様の公式ホームページや任天堂 e ショップをご確認ください。またダウンロード版モンスターハンターライズのセールも実施いたします。ぜひこの機会にお買い求めください。以上、新情報をお伝えさせていただきました。改めましてモンスターハンターライズサンブレイクは
2022年6月30日木曜日に全世界同日発売予定となっております。また発売以降も無料タイトルアップデートを計画中です。無料タイトルアップデートの情報やさらなる新情報に関しては6月頃にお伝えする予定ですので、楽しみにお待ちください。本日はモンスターハンターライズサンブレイクスペシャルプログラムをご覧いただきありがとうございました。